You ought to be a Boy Scout. You're a fine-looking fella, and I know you'd make a jolly good backwoodsman by the look of you. You're ugly enough anyway. And you gal there, no, I don't mean you. I mean the pretty one behind you. You ought to be a girl guide, you know. Oh, you are one. Oh, I beg your pardon. That's quite right. Now go on and tell all your pals to come and be girl guides like you. I'm very glad to see you there. Thank you all. Good luck to you. And I wish we may meet again. Thank you. Dear Scouts, if you have ever seen the play Peter Pan and will remember how the pirate chief was... スカウト諸君、ピーターパンの劇を見たことのある人なら、海賊の首領が死ぬ時には最後の演説をする暇はないに違いないと思って、あらかじめその演説をするのを覚えているだろう。私もそれと同じで、今すぐ死ぬわけではないが、その日は近いと思うので、君たちに別れの言葉を送りたい。これは君たちへの私の最後の言葉になるのだから、よく噛みしめて読んでくれたまえ。私は非常に幸福な人生を送った。それだから、君たち一人一人にも同じように幸福な人生を歩んでもらいたいと願っている。神は私たちを幸福に暮らし楽しむようにと、この素晴らしい世界に送ってくださったのだと、私は信じている。金持ちになっても、社会的に成功しても、わがままができても、それによって幸福にはなれない。幸福への第一歩は、少年のうちに健康で強い体を作っておくことである。そうしておけば、大人になった時、世の中の役に立つ人になって、人生を楽しむことができる。自然研究をすると、神が君たちのために、この世界を美しいものや素晴らしいものに満ち満ちた楽しいところにお作りになったことがよくわかる。今、与えられているものに満足し、それをできるだけ活かしたまえ。物事を悲観的に見ないで、何事にも希望を持って当たりたまえ。しかし幸福を得る。本当の道は、他の人に幸福を分け与えることにある。この世の中を、君が受け継いだ時より、少しでも良くするよう努力し、後の人に残すことができたなら、死ぬ時が来ても、とにかく自分は一生を、無駄に過ごさず、最善を尽くしたのだという、満足感を持って、幸福に死ぬことができる。幸福に生き、幸福に死ぬために、この考えに従って、備えを常にを忘れず、大人になっても、いつもスカウトの誓いと掟を固く守りたまえ。神を、それをしようとする、君たちをお守りください。君たちの友、ベーデン・パウエル、オブ・ギルウェル。この世の中を、君が受け継いだ時より、少しでも良くするよう努力しよう。幸福への第一歩は、少年のうちに健康で強い体を作っておくことである。幸福を得る本当の道は、他の人に幸福を分け与えることにある。備えを常にを忘れず、大人になっても、いつもスカウトの誓いと掟を固く守りたまえ。